泡消しと偏り修正運転について説明します。洗いやすすぎの時に泡が立ちすぎると本体から泡が溢れ出るのを防止する運転をします。運転は泡の具合と洗濯物の量により約1分から15分かかり、運転中はこのような表示でお知らせします。この時は自動で運転が追加されるため洗濯時間が長くなります。泡立った洗剤液を排水し、その後水を入れながら運転し泡を消します。偏り修正運転について説明します。脱水時に洗濯物が偏っていると振動や音を小さくするため、ドラムを左右に回転させて偏りを直したり、水を入れて洗濯物をほぐす運転を自動で行います。ほぐす運転はたっぷり水を入れる注水すすぎやすすぎを追加することにより行います。それに伴い操作パネルの表示も変わります。注水すすぎでほぐすときはすすぎの表示部に注水が表示されます。すすぎを追加してほぐすときはすすぎの表示部に1が表示されます。また洗濯物の状態によっては偏りが直せない場合があります。その時は異常振動を防止するため運転を中断します。運転を中断した時は操作パネルの表示と音でお知らせします。偏りを直すには電源は切らないで一時停止ボタンを押します。ドア開ボタンを押してドアを開けます。絡んだ洗濯物をほぐしてドラム内全体に広げてください。広げ終わったらドアをしっかりと閉めます。スタートボタンを押してください。運転を再開します。